3番、4番とこれ触ります。これ中間のそうだね。腹神経の問題も入ったりもするので。ああ、そうですね。これですか。はい。そう。ちょっとこれだと C3 ですね。これですね。そこは後方に来てるんですか。後方に来てます。後方の LP があってオープンエッジの左にあるので水球に接触してまっすぐ打つという感じですね。水球に接触してまっすぐ打つと。ゆっくり、C2 が消えたので、C6 なんで、前方に向かって、こんな感じかな。ありがとうございます。 OK です。